20年以上読み続けてるけど、やっぱ面白えな、ジャンプは。新人の読み切りも楽しみなんだよな。な、パッツァン。サダハル、お手。よしよしよし、行くあるね、サダハル。おしんぱち、お前もサダハルの遊び相手するね。銀ちゃん、しんぱちどうしたあるか？最近ずっと黙りね。まだグラブルに行った時の疲れが取れてないんじゃねえの？ま、そのうち戻るだろう。次のニュースです。王国製の王子のペットが脱走したとのことです。やあ、大切なペットじゃ。すぐに探し出して世の元に届けてくれんかな。ペットを見かけた方はバカ王子まで連絡を。今よー、誰だと思ったら。失礼しました、バカまで連絡を。ね、せめて王子はつけよ。またあのバカのペット逃げ出したあるか。あいつも懲りねえな。何回やらかせば気が済むんだ。新八くん、チャンネル変えて。おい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 、いい加減返事したら？反抗期か？それともなんだ？あれか、最近給料払ってないから拗ねてんのか。何を今さらね、銀ちゃんが給料払ってくれたことなんかないやろ。そうだぞ、新八、そんなこと今までなかっただろ。それを今さらお前。ってこれ、ミグレじゃねえか。それ新八じゃないやろか。いや、新八は新八なんだが、不完全な新八だ。メガネだけで人間の方がない。じゃあ人間の方はどこへ行ったね。まさかまだグラブルの中に取り残されてるやろか。まずいな。すぐに迎えに行こある。ジャンプ貸すね、銀ちゃん。ダメある、普通の裏表紙ね、全然吸い込まれないある。くそ、あの手段はもう使えねえのか。一体どうすりゃ。あ、どうしたね、サダハル。悪いな、今お前と遊んでる暇はな。くそ、何してんの。何人の顔にケツの穴押し付けてんの。何力んでんだてめえ。カグラ、今すぐやめさせ。銀ちゃん、ケツの穴に吸い込まれてるある。
スから食べるなんてお行儀悪いね。早くダサール。全然抜けない。なんだ、どうなってんだ。おめえ死んだ魚の目の兄ちゃんか。あ、同じ声のトカゲある。おいらはトカゲじゃねえ。声は確かに似てるけども。おめえらってことはここグラブルの世界か。サダハルの腹の中どうなってんだ。お二人とも元の世界に帰ったはずじゃ。ちょっと忘れ物してな。おめえらでっかいメガネ掛け機見てねえか。悪い、今はそれどころじゃねえんだ。どうしたのか。ああ、また魔物が出たとかだろ。どうせ大したやつじゃねえし。魔物にしてはでかすぎません。あ、あれよ銀ちゃん、グラブルの看板的なやつね。麦焼酎ある。麦焼酎。麦焼酎ってお前やだよ、そんな酒臭い看板がいるゲーム。清少酒な、清少酒。あ、危ねえ、来てるぞ。だけ麦焼酎だったら水割りでお願いします。でかい図体して大したことねえな。おお、やるじゃねえか、死んだ魚の目の兄ちゃん。麦焼酎じゃなくて清少酒だっていうのは、もういいか。銀ちゃん、バラバラにして晩ご飯にするね。バラバラ。ちょっと待ってください。このくらい手伝いはいらねえよ。神楽、さっさと片付けて新八の人間の方を探しに行くぞ。了解ある。おい、待て、待てって。あれちょーわしまった。
どうしましょう。かといってこのまま食われるわけにもいかねえし、なんとかしてよろずやさんたちを助けないと。あの野郎どうしたんだ。すげえもがき始めたけど。この音、あの子のお腹の中から聞こえてくるような。おいおい、まさか。おら、よろずや銀ちゃんなめんじゃねえ。なめんじゃねえ。無事だったんですね。けどどうすんだこれ。どうしたの？そんな暗い顔して。化け物ならもう退治したけど。いや、まだだ。めっちゃやべえことになっちまった。どういう意味あるか？それで今回逃がしたペットの特徴は何なんですか、バカ。墓王子だっつってたろ。ちょっとテキストまでバカになっておろ。よっばんしよって。早く話してください、バカ。覚えており、間違っても切ったりちぎったり爆発させたりしちゃダメだからな。というと？嫌な可愛い頃は宇宙プラナリアでな、肉片になったらそこから再生するのじゃ。うんやつじゃろ。なるほど、バカに似て気持ち悪いですね。なんだこのサロ。増えてるんだけど。だから倒すのは待ってって言ったじゃねえか。こいつら切ると増えるんだよ。それを先に言え。見せ場だと思ってちょっと張り切っちゃったじゃん。私たちもよろずやさんたちを助けるつもりでしたし、結果は変わらなかったかと。どうするね。めちゃくちゃいっぱいいる。おい、こ
こいつらに詳しいんじゃねえの？なんとかなんねえの？それがこの子たちからは全く星の力を感じなくて。対処法なんて全然わからねえんだよ。嘘！じゃあこのまま黙って壊れるしかないやろか。なあ、来るな来るな。ピッピッ。何してるアルカ。パッチ、化け物もこさえやがってる。ある、臭いからね。臭くねえし、毎日歯磨いてるし、口臭には気を使ってるんですけど。それにほら、ギーさんの唾はミントの香りがするって評判だから。どんな唾だよ。水？本当だ！嫌がってるよ！唾が臭いから嫌がってるだけじゃねえのか？傷つくんですけど！鳥になれってか、何か策があるんだろうな。なんとかできるなら何でもやるね。ほら、化け物ども、こっち来る。ある、うお、めっちゃ来た、めっちゃ来た。次どうすんの、どうすんの。あ、わかりました。お願い、力を貸して。そうらしいな。肝が冷えたぜ。アマントの豪華な宇宙船でもここまで広いのはなかなかお目にかかれねえな。さて、それでさっきの化け物は一体何なんだ？おい、それが全くわかんねえんだ。星小獣でもないですし、破片から増える魔物なんて聞いたこともありません。なんか不気味だな。めちゃくちゃな。なんせある日突然湧いて出てきやがったんだ。倒しても倒しても増え続けて、
今じゃ空の至るところに姿を現すほどに。今のところ大きな被害はないみたいですが。それも時間の問題だろうな。厄介なやつだ。そういや、あの魔物、兄ちゃんたちが来た時ぐらいから見かけるようになった気が。私たち、あんな気持ち悪いのを連れてきた覚えないある。いや、悪い。お前らのせいだなんてみじんも思ってねえよ。ただ気になっただけでさ。そういや、気になったといや、なんで兄ちゃんたちはまた戻ってきたんだ？さっきも言ったけど、忘れ物を取りに来たんだよ。新八見なかったあるか？え？忘れ物って、新八さんだったんですか？一緒に帰ってないんですか？ああ、本体だけ連れて帰ってきちまった。本体？新八さんってメガネが本体だったんですか？ルリア、本気にするな。多分なんかの冗談だろう。オイラたち、まだ新八は見かけてねえよ。そうあるか。ったく、どこほっつき歩いてんだあいつ。早く探しに行くある、金ちゃん。つってもな、当てもねえし。あの、よかったら私たちと一緒に行動しませんか？力になれるかもしれません。本当か？今からシェロカルテさんにさっき倒した生き物の情報を共有しに行こうかと思ってまして。シェロカルテ？よろず屋の嬢ちゃんだよ。で、そういや兄ちゃんたちもよろず屋とか言ってたっけ？おお、同業者だな。そのよろず屋と新八がどう関係してるあるか？シェロカルテさん、なんとかあの生き物を全部倒そうと考えていて。有名なキクーダンさんに声をかけて大規模な討伐作戦を開こうとしてるみたいなんです。いろんなところから人が集まるから、もしかしたら新八の情報も手に入るかもしれねえぞ。よし、金ちゃん、私たちも行くある。行くあてもねえしな。その話乗せてもらおうか。それでもしよかったらなんですが、ま、世話になる身だ。三食デザート付きで頼むぜ。おね、食料食べ尽くしてやるある。覚悟しろよ。頼もしいです。
水が弱点なんですね。ああ、よろずやの兄ちゃんが偶然だけど見つけてくれたんだ。それはそれは、とても大きな一歩ですよ。ありがとうございます。ふぅ、されましたか。お前がこの世界のよろずやろか。ちんちこりんやろな。同業者がガキだったとはな。本当にこいつが討伐作戦なんてしきれんのか。おいおい、失礼なこと言うなよな。よろずやの嬢ちゃんはな、確かに見た目は小さいけどしっかりしてんだ。オイラたちもそうだけど、いろんな人たちが助けられてきてんだよ。うふふ、別に大丈夫ですよ。ハービンだけに慣れっこですから。でも他に誰もいないね。たくさん集まるんじゃなかったあるか。ありゃ、まだオイラたちしか来てねえのか。他にもキクーダンさんに声をかけていたんですよね。もちろんです。そろそろ集まる頃かと思いますよ。どんな奴らに声かけたんだ。今回の討伐作戦ではある程度実力がいるかと思いましたので。有名な実力派の奇空団の方にお声掛けしました。おお、一組目が来たみたいですよ。彼らはとある異教の神を崇める信心深い者たちの集い。大層な肩書きだな。一体どんな奴らなんだ。はあ、お前は。もっと腹から声出せ。はい。こういうのは最初が肝心だ。舐められたらおしまいだぞ。こら、おつーちゃんへの愛を見せてみろ。L-O-V-E-O-2。 はい。何やってんだ。わはって、銀座。おい、こら、人間の方、私の心配返せや、こら。あー、かぐらちゃんも、人間の方って何。何はこっちのセリフなんだけど、お前何してんの。マジで何してんの。人様の世界に来て何新しい親衛隊作ってんの。話せば長くなるんですが、実はおじさんが作ってくれた裂け目を通った後、なぜかメガネだけが吸い込まれて。僕自身は裂け目に吐き出されてしまったんですよ。多分人間の方はゴミだって裂け目に思われたある。
本体だけで十分ってことね。裂け目からもゴミ扱い？まあとにかくその後団長さんともはぐれて、行くあても食べるものもなくて。なんとか生きていこうとして、出会ったこの世界の人たちに身の上を話してるうちにこうなってたんです。気づいたら名を馳せた一団になってたってわけか。すげえな、一人で気空団立ち上げてこんな大きくなっちまうんだもんな。実は才能あったのかなって。調子乗ってんじゃねえぞこら。ほか隊長、大丈夫だ、この人たちは俺の仲間だ、お前らは手を出すな。隊長、めちゃくちゃ慕われてるじゃねえか、なんか腹立つな。経緯は分かったけどよ、なんで親衛隊なんだよ。おつーちゃんいないだろこの世界。それは俺たちから説明させてください。俺たちは隊長と隊長が崇めるおつーちゃんに救われたっす。あ、俺たちはマジで夢も希望もないダラダラ生きてるだけのおっさん。略してマダオになりかけてたところ隊長に拾われたんす。そればかりじゃないっす、心の救いとなる女神様の話をお聞かせくださったっす。女神、先ほどから言われてるおつーちゃんですか？そうっす、おつーちゃんは我らが光、信心深くしていればいつの日か俺らに会いに来てくれるんす。あ、まだ見ぬおつーちゃん、いつかライブ行くからね。L-O-V-E-O-2! よし、その日だ！いいぞ、お前ら！いや、全然よくねえよ。何適当抜かしてんだよ、お前。なんだ？いつの日か会えるって。もしかして、このむさ苦しいおっさんども、全員連れて帰る気あるか？まさか。僕もちょっと驚いてるんです。ちょっとおつーちゃんの話をしただけなのにこんなことになっちゃって。けどおつーちゃんのファンも増えたし、まあいいかなって。よくねえよ、もうファンの息超えてるだろ。これじゃ新手の宗教だよ。わからねえけど、心配人見つかってよかったな。なんかこのまま見つけなかった方がよかった気がしてきたわ。やっぱり人間の方なんていらなかった。ひどくない？ま、心配人も見つかったことだし、さっさとあいつ討伐して帰る方法を探すぞ。そうあるな。おお、また到着したみたいですよ。今度はちゃんとした有名な奴らなんだろうな。頼むぜ、嬢ちゃん。
もちろんです。次の気空団は全空一の実力者が集まる気空団ですから。ふふふふ、それに天舟の名前をつけてるんですよ。何それ、すごいの。全空一の実力者がいる天舟の名を持つ気空団、十天舟ですよね。お出ましみてえだぞ。な、お前は。キャプテン勝浦率いる上位天舟。キャプテン勝浦だ。よろしく頼む。何してんだズラ。ズラじゃない、キャプテン勝浦だ。久しぶりじゃのう、金時。銀時だっつってんだろ。お前まで来てたのかよ。頭が体から空つながりでこっち来たのか。おい、もじゃもじゃ。こりゃ一本取られたの。のう、ズラ。ズラじゃない、カツラだ。じゃなかった、キャプテンカツラだ。もうそれは言いやる。なんでそんな格好してるあるか、ズラ。それはこの俺が全空一のキャプテンカツラだからだ。はあ？この世界に飛ばされた後、食い口をつなぐために俺たちも気空団を始めたのだがな。こういうものは形から入るものだろう。だからこの衣装に着替えたのだ。不思議なことに偶然持ち合わせていたのでな。別に気空団の人たち、そんな海賊みたいな格好をしてないですけどね。さらに不思議なことに、着替えてから依頼が次々と入ってきてな。本当になんで？この世界の人たちって海賊好きなの？そして気がつけば、そこそこ有名な気空団、上位天舟となっていたのだ。ズラも貞治のお尻に吸い込まれてこっち来たあるか？それともジャンプに吸い込まれたあるか？いや、先日免許を取りに教習所に再び通い始めてな。お前まだ諦めてなかったの？今回はさらに気を配ってかもしれない運転を実行していたのだが、運転中車が爆発するかもしれない、カーブ中車がワープするかもしれない、アクセルを踏んだ拍子に異世界に来てしまうかもしれない、そんなかもしれないを考えていたら本当に来てしまったというわけだ。どんなかもしれない運転だよ。ありえねえだろうが。ならばこの状況をどう説明する。かもしれない運転は正しい。教官殿の言うことは間違っていなかったのだ。やかましいわ。わしゃのスマイルでお涼ちゃんにしこたまどんぺり入れたとこまでは覚えとるんじゃが、気づいたらここにおったがじゃ。てめえは論外だ。黙ってろバカ。手厳しいの金時。皆さんお知り合いなんですよね。
知り合いなんてもんじゃないある。銀ちゃんの昔からのダチね。ただの腐れ縁だよ。腐れ縁多いな。腐れ縁だと？それはこちらのセリフだ、銀時。よもやここに来てまで貴様たちと会うとは思わなかったぞ。よし、再会を祝して乾杯じゃ。てめえは酒飲みてえだけだろ。どうせ吐くんだからやめとけ、バカ。このでっかいよくわからない生き物も知り合いなのか？こいつはエリザベスだ。わしが宇宙で見つけてズラにやったんじゃ。ずいぶん懐いとるようでの。ペットってことか？ペットでもあり、俺の頼れる相棒でもある。おう、よろしくな。期待して損したある。何が全空一の実力者ね。おう、嘘ある。嘘などついていないぞ、リーダー。そうじゃそうじゃ、わしらはちゃんと全空一の実力者になったんじゃ。じゃあ言ってみろよ、どこが全空一なのか。聞いて驚くなよ。俺は全空一の。全空一のグルメライターだ。その見た目でグルメライターなの？この世界にもいい蕎麦屋があってな。感動を残しておこうとキャプテン勝浦の蕎麦屋探訪記を執筆したら意外と評判になったのだ。今や各空域の蕎麦屋から取材の依頼が来るようになった。さっき言ってた依頼って食レポの依頼だったの？食レポのついでに人々の生活を脅かす魔物どもを爆破してくれという依頼もある。ズラは元過激派上位士しね。自分で爆弾作れるある。そうだ、並大抵の相手ならば倒せる爆弾を作れるぞ。お前ここでも上位活動してんの？上位活動じゃない、あくまでメインは蕎麦だ。物騒なことしてねえならいいけどよ。おいバカ、お前なんだ？わしはの全空一の船酔いじゃ。あはははは。気持ち悪い、酔い止めありませんか？どんな全空一だ。全空一の商人とか操舵士とかじゃないんだ。べえ、そりゃあわしも商いや船を動かす腕には自信があるき。じゃがわしの吐きっぷりを見たあそこの嬢ちゃんが船酔いする船乗りなんか初めて見たらしくての。はい、自分で運転されて自分で盛大に吐かれてる人は初めて見ました。じゃったらそれを看板にするしかないじゃろ。そう思うたんじゃ。見ろよ、お前のバカさ加減に言葉を失ってるよ。
可愛い子に見つめられると照れるの。バカばっかりね。ともかく、こたびの依頼は俺たちに任せろ、銀時。すべて爆破してみせよう。それじゃダメやろ。何？どういうことだ？あの化け物、肉片から再生するやろ。爆弾なんか使ったら大量に増殖するね。なんと、それは厄介な。ならばどうするというのだ。策はあるのか。もちろんです。では皆さんお揃いのようなので説明いたしますね。え、これで全員なの？これじゃただの銀さんの同窓会じゃないですか。おお、同窓会か。めでたいの。祝杯じゃ。うぜえバカ、てめえは一人で飲んでろ。本当に本当にこれで全員やるか。はい、実力派の皆さんに集まってもらえてよかったです。頭が痛くなるな。まったくだなあ、エリザベス。おめえのことだよ。では作戦会議を始めましょうか。団長さんたちとよろず屋さんのおかげで化け物の弱点が水だと分かりました。そこで皆さんには空にちりぢりになった化け物を一箇所に集めてほしいんです。おとりになって引き寄せろということか。その後はどうする？その後は団長さんとルリアさんの出番です。あのでっかいウナギの力を使わるか。ウナギ、ウナギじゃなくてリバヤさんです。財産あるか。なんでだよ、そんなに似てないでしょ。なんでだろうな。リバイアさんって聞くと〇財産がちらつくんだよな。だからなんでだよ。っていうか〇財産ってなんだよ、聞いたこともねえよ。うふふふふ、リバイアさんなら一箇所に集めた化け物を一網打尽にできるかと。水さえかけちまえばあいつらは固まっちまって動けなくなるからな。なるほどな、これが策というわけか。次に報酬のお話ですね。報酬？お前らめちゃくちゃ食いつくな。当たり前だろ、てっきり無報酬かと思ってたからな。いつもなんだかんだただ働きが多いからな。報酬なんていつぶりだ。ねえねえ、何もらえるね。ごちそうあるか、山盛りのスコンボあるか。ちょっとカグラちゃん、がっつきすぎだよ。してシェロカルテ殿、地層にはそばも出るのだろうか。オンタラまで乗っかってくんの。そうですね、ごちそうはもちろん振る舞いますよ。それともう一つ、皆さんが一番欲しいものをお渡しします。俺たちが一番欲しいもの？パフェ、あ、いや、ここは金だな。金に決まってる。金ね、ごっさす昆布買える金ある。全部聞こえてますからね。
おそらくなのですが、化け物の中にあると思うので、手に入れてからのお楽しみです。化け物の中？ろくなもんじゃねえ気がしてきたな。そんなことありませんよ。きっと喜ぶはずです。ま、もらえるもんなら何でももらうけどね。皆さんには期待してますよ。討伐お願いしますね。行くぞお前ら、報酬のために頑張るぞ。報酬のために頑張ろうる。いやだから少しは現金なとこ隠してって。待ってください。行きましょう。やれやれ、しょうがない奴らだ。まったくじゃ。はい、出張よろずや銀ちゃんです。頑張ります。とりあえず卵かけご飯でも用意するよろしい。状況は？上場。よろずやは気空団を集めて討伐に向かうようで。そうかい。で、ブツはどうした？安心してくれ高杉さん。きちんとその情報も手に入れてきたさ。って言っても前情報通りだが、ブツはあの化け物の中だ。なら俺たちも出番ってわけだ。騒ぎに乗じて動くとしよう。おじけづいたか？まさか。ただ一つ気になることがあってな。よろずやに来てた気空団に高杉さんと同じような境遇の人が数人いたんだ。なんだと？じゃあ旦那みてえに異世界から来たってのか？ああ、それでその中に銀髪の男がいたろ。なんでわかった？もしかして知り合いか？そんな甘っちょろいもんじゃねえよ。じゃあ何だってんだ？お前らが気にすることじゃねえ。黙って船を動かしな。なんだ冷てえな。俺たちもう仲間だろ。笑わせるな。目的が一致しただけだろうよ。お互い利益があるから組んでるだけだ。それだけじゃねえよ。ああ？俺らあんたに惚れてんだ。宇宙だかなんだかよくわからねえが、なんかの装置の故障でここまで来ちまったんだろ。てのに一切物おじしねえその立ち振る舞い。わけわからねえ化け物に襲われる俺たちを助けてくれたその武力。
全てに惚れてるんだ。だから協力してるのさ。他の誰かだったら乗せてねえよ。あんただから協力してんだ。助けたつもりは元ねえが、まあいい、好きにしな。冷てえな。けどまたそこがいい。さてそろそろ行くか。飛ばせ、目的地へ急ぐぞ。あいよ。楽しい祭りになりそうじゃねえか。いいか、恨みっこなしだぞ。お前こそ負けた時にダダをこねるんじゃないぞ。これは真剣勝負なのだからな。あの、みんなで協力した方が。いいんだよ、行くぞ。じゃんけん。おお、銀時、お前の負けだ。金時、立派に成し遂げるぜよ。おとり役をのう。何負けてるあるか。おとり役じゃんけんで決めようとか銀さんが言い出すから。いや、これで終わりじゃねえよ。普通じゃんけんは3回勝負だろ。なんだそのルールは。都合が良すぎるだろう。今からでもみんなでやりませんか？その方が早いですし。そうだぞ、てめえら。こんなバカなことしてないで協力。銀時、侍に二言はないのだ。ほら、早く行け。でも、気空艇なんて俺たち誰も運転できないし、そもそも持ってないし。船なら貸すぞ、金時。運転も適当にやればなんとかなる。大丈夫じゃ。絶対大丈夫じゃねえだろ。事故るぞ。いいのか？コラボ先の主人公が事故を起こすぞ。安心しろ。じゃんけんなど提案した時点でお前はすでに事故ったようなものだ。もう諦めましょう、銀さん。ほら、早く乗って。一人で。え？当然ある。銀ちゃんが勝手に決めたことね。そんな殺生なこと言うなよ。ほら、俺たち三人でよろずやだろ。
いいから早く行くある。え、やだ、こんな汚れ役。絶対みんなでやった方が早く終わったよな。楽をしようとしてはいつも失敗する、そういうやつなのだあいつは。うっすら分かってたけど、変なやつなんだな。うおー、来てる。どうすんの。このレバーか、これを動かせばいいのか。ふんなあ、いっぱい来た。とりあえず方向転換だけでもしてあいつらをまかないと。よし、おまかじいっぱい。あ、やたようだな。大量大量、ようやったの金時。のう、追いつかれる。大さんを早く。だからリバイアさんだって。まあ言ってる場合じゃねえか、姉ちゃんを助けねえとな。来て、リヴァイアさん。まだだ、打ち漏らしがいるな。なんだ、たった一匹じゃねえか。よし、てめえ一匹くれえなら銀さん自前の水鉄砲で。こんなの水鉄砲じゃ無理無理。でもまた一箇所にまとめちまえば。ち、学んでやがるな。これじゃ狙いが定まらねえ。どうしたもんかね。
そ